色がなくなっちゃった。シミだよな。このまま枯れてドライフラワーになっちゃうんだろうな。ね、お、こんなとこで。コガネムシ、カナブ。ちょうど今雨なんだ。1時間ぐらい。防水じゃない。すぐやむかな。曇りになった。まあ、ふっかける程度だと思うけど。夏よりいいや。カメラが濡れたらやばいっすよ。そうだ。だから GoPro に変えてみて行ったのよ、朝。うんうん。GoPro があれ防水なんだ、うん、うわ、ちょうど降ってきてんじゃん。中止、カメラ中止。音が、マイクが。そうか、大丈夫か。座る滑り、毎年の風景。いや、何かが、何かが足りない。犬が足りない。犬が足りないね。犬だけが足りない。これ濡れるな、ちょっと中断。 なんていうんだっけ。レモネードコールドブリュー。コールドブリュー、うん、多分そんなようなネーミングだった、うん、クリエイト、クリエイトさっき言った。お母さんが作りたかったのに先ぬる。やっぱお家で作るのと甘酸っぱさが違う、うん、バランスが。これを真似するのは難しい。うまっ。なんで合うんだろう、コーヒーにレモンが。レモンジャムなんだよね。あ、まだもう専門専用で作ってるから、それは美味しくて当たり前なんだけど、うん、あとこのシャリシャリとね、うん、シャリシャリお家できないから、再現できんかねって思っちゃう。美味しい。今いる？ストロー入れるところが丸くなってる。買い押さえてるね。クリエイトで袋がないっていうのにどうもなれないわ。これカバンに、これも入れてあったんだ。そう、2つ入れたんだ。すごい、完璧だね。そのコーヒーやめられない。そんなにハマってる。飲み続ける。この氷のシャリシャリがまたいいんだよな。酸っぱいの嫌いなのにさ、なんかちょうどいいんだよな。苦さと酸っぱさがごっちゃになって、うん、酸っぱいってあんま感じてないんだよ、きっと。なるほど。ね、うん、ファイブスターズ、チュロス、チュロススタンド。そんなのよ。どれ？車の、この車の方に。ああ、あっちね、うん。それが来てるんだ。あそこにチュロス屋が来てるらしい。クロータ。サングラスみたいになってるから、人の英語が聞かないね。マスクしてるから、この認識もしてない気がする。マスク認識が必要ですね。これやっぱりさ、喋ると鼻が出るんだよ、だって。顔の構造？でも、その喋ると下がってくるよね。喋らなきゃ大丈夫なんだけど。
魚介貝貝がやたら売ってたの、いろんな種類、いろんなと思ってちょっと買いそうになったんだけど、何浮かれちゃってんだろうって、バーベキューセットがうちであるわけでなし、あのコンロでちまちま網で焼くのかとか思ったら急に熱が冷めたホタテとかサザエとか、そうね、何一つそれは買わなかったの。ええ。気にしてんな、お前も1か0か100かだ、お前も。だって、ホタテ3個248安いとか思うけど、うん、普通のこうホタテじゃん、うん、中身こんなんでしょ、うん、焼いてもっと縮むでしょ、うん、1個ずつ食って何が楽しいとか思って、まあ奮発してもう1個サザエを買ったとしても、うん、こんなちっこいの。うん、5個で399とかだったかな。で2個ずつ食って何が楽しいとか思って、わーっていっぱい焼くからいいんじゃん、我に返って、そうそう、全部置いてきたんだ、そう、立ってないけどね迷いつつ何一つ買わずに返した。犬さんとこが近かったんだね。あ、マグロもね、美味しそうなのあったの今日ね、自分が咲いたわけじゃないから今日カレーあんじゃん、まだ。でも一個だけ贅沢したのは、オージービーフの塊肉のお買い得を買ってきた。肉ね、ローストビーフ作ってるかな。おお、ローストビーフって作ったことある？あったなぁ、1回ぐらいやったかなぁ、1回ぐらいあったような気もするね、うん、それ以来だね。いや、でもコロナがなかったら、うん、そんな簡単に閉店することはなかったかな。もうちょっとやって、やめるとしてももうちょっとやっただろうな。残念、まあ、フランチャイズだろうからさ、ローソン自体の判断とは別にさ、その地元のこの実際にやってる会社、うん、側がちょっと無理ってなった可能性があるよね。そのおかげで向こうのセブンイレブンはすごい儲かってるんじゃないかな。さらにきっとローソンができて、いやーまずいぞって状態だったから。別のコンビニになってる。今もファミマしかない。ファミマってこの辺ないんだよな。なくていいけど、ないんだよな。ローソンがいいんだよな。ローソンが良くてローソンができたから、うん、そうそうそう、ローソンあったの大きかったよね、うん、で、そんであのあんなんだっけ、レターパックも買えるし、あ、そうかそうか、郵便局代わりに使えたことある、そうそう、何気にあのイートインコーナーも良かったし、座って、うん、書いたりできるしさ、それか車関係、あとはね、焼き芋屋とかさ、
ああいう音だよね、焼き芋屋さんとか。ここまで来ると電子音だね、やっぱり目覚ましだね、目覚まし系だね。どっかの部屋かな。